夏の訪れを告げる恒例の入谷朝顔祭りが始まりました。寺の境内や大通り沿いを紫、ピンク、青と鮮やかな12万株の朝顔が彩ります。東京台東区では今朝から恒例の入谷朝顔祭りが開かれています。江戸時代末期に地元の植木屋の鉢植えが美しいと評判になったことがきっかけで始まりました。所狭しと並ぶ100軒の露店の前で訪れた人たちは種類や育て方を聞いて熱心に鉢を選んでいました。朝顔祭りは8日まで開かれます。